さあ、おはようございます。三上石材です。聞いてください。あかねちゃん、今めっちゃ喉痛いです。多分服乾かすためにファンヒーターつけてるから、多分それで乾燥して喉やられちゃったと思うんですけど、よくバカ風邪ひかないって言うけど、皆さん気をつけてバカが風邪ひいたからマジでやばい。喉痛いから、アメちゃん飲んで頑張ります。じゃあね、飲んだらか、アメちゃん飲めて頑張ります。じゃあね